の者に力を。化け物の増援か。まだまだ来るわ。全軍油断するなよ。当たり前だ。かの者の剣となれ。そこをどけ。してやるぜ。また強くなっちまったな。
の者の傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者に力を。ランス隊長、遅れてすみません。ライアス、レティシア。リゴス陛下の命により、これよりレディン様の指揮下に入ります。私たちにも指示をお願いします。ありがたい。よろしく頼む。二人ともしっかりついてこいよ。
れ以上やらせはしない。成長を実感しますね。かの者の傷を癒したまえ。